まあ、工事の最終の頃になってようやく削岩機が入って穴を掘ってダイナマイトを仕掛けたよっていうようなお話を聞いています。竹内さん、だからもともとはここは大きな山があったってことですね。そうですね。この上の部分。そうですね。両方の。だから順番にずっと下げてきて、砕いた岩をですね、そこまで伸びてきてる、線路が伸びてきてるわけですから、それをまた運び出してですね。